か。雪がね、かぶさってね、もう凍りついちゃうんですよね。もう最悪これ。めっちゃ積もるような雪もね、また降ってきてますね。凍ってますね、これ。トイレにね、一回行くだけでめちゃくちゃ体冷えますよ。半端なく冷えた。あ、早く寝袋に入りたい。ワイパーは上げとくの忘れとるわ。おはようございますね。いい天気ではないですが、悪い天気でもないですね。パラパラと雪が降ってるぐらいです。あー、気持ちがいい。見てください。そして今日外に出していたね、ボトルはもう水の方もカチカチに凍っちゃってますね。すごい。こっちもこっちなんかすごいカチカチです。カチカチやろ。これ寒いはずです。マイナス3度まで行ってましたからね、夜。めちゃくちゃ冷えました。でもね、鳥たちはね、もうさえずってますね。すごいわ、あんなちっちゃいのにね。なんでこのね、パップする紐をね、これ絶対に上何かに、ね、引っ掛けておいてくださいね。もう雪に埋もっちゃうんでね、これ。こういう風にね、下に普通に丸めて置いといたらね、雪で
雪がねかぶさってねもう凍りついちゃうんですよね。もう最悪これ。何かね引っ掛けれれば引っ掛けといてくださいね。向こう側なんかね引っ掛けるとこがないんでスコップにかけてますね。埋まらないように。埋まったり凍りついたりしますからね地面に。今日の朝ごはん作っていきたいと思いますね。今日の方は昨日の残り物を使ってこの豚汁うどんを作っていきたいと思いますね。もう昨日のままですね。この豚汁の素を使ってうどん入れるだけです。めっちゃ楽ですね。時短です。さあ作っていきましょう。でていうかねめっちゃ積もるような雪もねまた降ってきてますね。皆さんね、本当キャンプ場に行くときは気をつけてくださいね。特に車、スタッドレスやチェーンね、ちゃんと装着してきてくださいね。よし、火の方をつけていきますよ。よっしゃ。おーおーおー、ちょっとアクの方をすくっときましょう。よっしゃ、オッケーオッケー。卵がね、卵じゃねえこれ、豆腐がねちょうどいいぐらいに崩れてていい感じやわ。しかもこれもう切れ味が悪くなってきてるな。これていうかこれ凍っとんかな。これちょっと凍ってる虫っぽいな。なんかこの湯気を浴びてるだけで幸せ。安い幸せや。マシの幸せって。さあ昨日のね残ったもう野菜たちもクタクタですからね。これクタクタでめちゃくちゃ美味しいですよ。ここに残った豚、置いといた豚ですね。もう入れちゃいますね。入れて、うどんもここに入れていきます。あ、うどん入れる前にそういやこれ味噌入れとかなきゃ。このね豚汁の具材とか味噌も入れちゃいますね。よし、お味噌の方入れていきますよ。味噌どれぐらい使ったらいいのかな。だいぶ使わなきゃダメですよね。具の方も入れちゃいます。これね、これ
茶碗一杯分ですからね、これね、きっと。まあこれ具もいいわ、いい感じやわ、これ使えるな、これは時短でめちゃくちゃ使えそうですね。豚汁って美味しいですからね、普通に食べても。もうね、味噌が加わることによってね、もう全然違います。めちゃくちゃうまそうな香りがしてますね。ここにうどんです。うどん出てこないのよ、これね。よくあるあるあるですよね、これ、うどんって。よし、これ、二玉ね、もう入れちゃいます。もうお腹も空いてるんでね。よっしゃ。よっしゃ。これでね、あとちょっと、湯に、熱通したらね、出来上がりですね。焦げちゃいそう、下の方とか、ほんと。よし、もうね。かなりグツグツしたんで開けてみますね。おー、うまそう。めちゃくちゃうまそうやないかい。最高でしょこれ。もう早速食べてきますね。もうね、今日はここから直に食べていこうと思います。そうです、そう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 、いただきます、いただきますね。よっしゃ。うん、めっちゃうま、最高だわ。うん、豚汁うどん最高ですよ。豚汁うどんもね、花丸さんでね、知ったんですよ。花丸さんの動画出した時にね、めちゃくちゃ美味しかったんで、これうま、おすすめです。うん、あ、あ、うん、今日はね、この後豆もち焼いて食べるつもりだったんですけどね、もう時間が押しててね、無理です。やばい、急いで食べなきゃ。よし、ワンちゃんたちもね、ご飯あげたいと思います。ほら、出といて、チリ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 、よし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 、食べた食べた。もうほんま時間がやばいから、こんな食ってる暇なんかないのよ。今日のワンちゃんのご飯はね、昨日と一緒のしゃぶしゃぶになりますね。私たちと一緒です。ネギが多い方が美味しいな。あー、ひじちゃんも食べちゃいました。あずきも食べてるわ。あずきこぼれとる。うん、あー、もうね、芯まで温まってきますよ、これ全然違う。
see me that fall apart. そうっていうかこれやばい。猫ちゃん暖かい部屋で、外ご満悦ですね。外見て気持ちいいのかな。ゲータータイトル